がばいえてほらほらたなけれれ顔きたくつわきやきてたくわろき世界がほらほら手はひねたなけれれおたいほらほら手がひね昼がばいえてほらほらたなけ顔きたくつわきやきてたくわろき世界がほらほら手がひねたなけれれおたいきえ手ほろさぐは季節ぶえおてまうプロトトケララヒリヒリテハウナテピアレタニティプロトトケラウコキトレウオタニティエプロトトケラウコキトレおたにきえ
Toccare, toccare, toccare!